はい、始まりましたダンサートーク。ダンス大好きママダンサー MC のさやかです。よろしくお願いします。このチャンネルはですね、毎月ダンスに関わるゲストをお呼びし、その方の人生ルーツを振り返りながらですね、将来プロダンサーを目指している子はぜひ参考に、そして結婚出産後のダンス人生を悩んでいる方はぜひいろんなやり方をシェアしていただければ嬉しいなと思い始めたダンス好きのトークチャンネルでございます。そんなダンサートークがですね、なんとこの度1周年を迎えました。イエーイ。アニバーサリー。あっという間やね、1年。YouTube 初めてもう1年経ったわみたいな。どうですか？ということはですよ、毎月1人ゲストさん出ていただいてるわけなので、計12人の方にご出演いただいたということで、出演者の皆様にも本当にありがとうございます。この1年お世話になりましてありがとうございました。本当に嬉しいことだなと思います。皆さんが出ていただいた動画はもう本当に私にとってこの1年間ですごい財産になったなとなんか思いました。改めて皆さんがね、気になるのが YouTube の収益化できたのっていうところが、やっぱこうお金のことがみんな話としては気になるというか好きになっちゃうかなと思いましてですね、まず収益化なんですけれども、じゃあ1年間 YouTube 続けましてできませんでした。いやー、そうなんです。収益化するためにはなんか条件がいくつかございまして、まあね、皆さんが知ってるのかなっていうところで言うと、チャンネル登録者数がまず1000人以上いるっていうところと、あとは直近の12ヶ月、この1年間ですね、私だったらこの12ヶ月の総再生時間、動画の総再生時間が4000時間に達してる方、さらにさらに動画がね、 YouTube で世界中に発信されることに対して、まあ不適切な内容じゃないか、まあ暴力的だったり、ちょっと不愉快なね動画になってないか、まあそういう子はね多分クリアしてると思うんですよね。その私の YouTube の YouTube スタジオを見る限りでは、その内容としてはいいチャンネルだねっていうあのチェックはね、 YouTube さんとかいただいてるんですけど、どうしてもこのチャンネル登録者数と温泉時間っていうのがやっぱクリアがなかなか難しい壁というかハードルだったみたいで、収益化できないっていうのはね、あのまあじゃあ収益化のためにこのチャンネルを始めたんかって言ったら別にそうじゃないわけですよね。あのいろんな人とあのおしゃべりをしたかった、まあ、コロナ禍で直接会うのはやっぱ子供もおるし、あの怖いから、オンラインだったら皆さんとねこう情報共有だったり発信だったりがしやすいかなって、こう安心してできるかなっていうところで始めたチャンネルなので、まあ、別にこうお金のためにみたいなことではなかったので、まあ、そこでめちゃくちゃへこんでるっていうわけではないんですけれども、なんて言うんですかね、もうちょっとあの広がってほしいとやっぱ思うんですよね。私もだからもっといろんなあの場所に出かけなあかんなと思うんですけど、やっぱダンサー同士がこっちのやってることもこっちのやってることもあの応援し合えるというかね、ダンサーがさやっぱ相手を応援し合えないとさ、やっぱいろんなそのダンサー以外の一般の方たちにも、やっぱいろんな層の人たちにもやっぱダンスを好きになってもらいたいとか、ダンスを応援してもらいたいっていうことに、やっぱりなかなかね、それはダンサーがあの頑張らないとやっぱり応援してもらえないことだと思うので、もっともっとこうダンサー同士のつながりみたいなものも、あのほんまはこうコロナにビビってますけどあのちょっとずつね出歩いていかなあかんのかなとも思いました。現在のダンサートークのチャンネル登録者数なんですけれども、106人でございますこれどうなんやろ、やっぱ少なって思うんかな、見てたら1000人以上のチャンネル登録者って全体の YouTuber をやってる人のうちのもうほんと1割だから 10% ぐらいにも満たない人が1000人以上登録っていう、もう狭きもんらしくて、もうあとのだから 90%、 9割の人はもう1000人未満らしいんですよ。やっぱりこう有名どころで言う、やっぱヒカキンさんとかフィッシャーズさんとか、あのおすすめにね乗ってくる動画っていうのは、あのよっぽど人気の YouTuber さんじゃないとやっぱ上がってこない動画らしいんですね。なのでそういう人たちっていうのは本当にこの
狭き門ハードルを突破した1割程度の YouTuber さんらしくて、やっぱりそこに食い込むっていうのはちょっと私1年間しかも毎日投稿とかじゃなくて月1 YouTuber ですっていう感じでやってたので、まあそのね、本気で YouTube を収益化してやろうみたいな本気の人とね、やっぱこう並んだ時に行かないですよね、それは、ね、少ないんだと思います。1年間頑張って、まあ、YouTube 上げて、私のこんなね2人の子供育ててる普通のママに対して100人登録してくれてるっていうのは、もう私はとってもありがたいなと思っていて、そのよくぞ登録、まあ、もしかしたら知り合いとか身内ばっかりかもしれないですけれども、本当にありがたいなと思います。100人ってだってリアルで考えたらすごい数字じゃないね。SNS とかで見たら少なって思うかもしれんけどさ、本当に100人登録してくれてるって私にとってはすごく嬉しいんですけれども、やっぱりその収益化に対してはやっぱ1000人以上の登録者がないと収益化にはならないというところで、でプラスその1000登録以上じゃないと使えないこうライブ配信だったりとか、 なんか YouTube の機能もあるんですよ。だからほんまはライブ配信だったりやり取りとかをしたいけども、なんかそういうタイムラインみたいなやったりとか、スーパーチャット投げ銭みたいなやつとか、なんかいろいろこう使える方法があると思うんですけど、なんかそういうのはね、やっぱ1000人登録いかないとやっぱ一個のハードルとしては使えないものなので、今できてないという状況でございます。YouTube を1年間やってみてのちょっと大変かもなって思ったとこと、いいなって思ったところ両側面を話したいと思います。まあこっちの方がね大事だと思うんですよ、大変だなって思ったことを。多分こっちの方が皆さん聞いててね、こう気をつけれるとこだと思うので、まず大変なのは YouTube の編集ですね。編集がごっつ大変1年間ね、私ずっとインショットっていうスマホのアプリ、マイコロチンさんがねゲストで出ていただいたと思うんですけど、マイコロチンさんもハウツー動画を出してくれてたインショットっていうスマホで動画編集できるアプリがあるんですけど、まあそれでね1年間全部動画編集しております。でそのやっぱり動画編集がこだわればこだわるほどというかね、今慣れてきたらだんだん早くなるんですけど、本当にリアル時間1本の動画を作るのに多分5時間ぐらいかかってるんじゃないかなっていうぐらい、最初の方だからもっとかかってたってことよ。今は5時間ぐらいで1本できてるけど、で15分ぐらいの動画ですよ私だったら。でもそれがやっぱりこう始めた時とかはもっと時間かかってたので、まあただね、動画編集って別に会社に行かないととかダンススタジオに行かないとじゃなくて、お家でできるので、子供たちの育児の合間とかずっとお家で在宅ワークみたいな感じでずっとお家でできる作業にはなるので、そういうどっかに行ってやらないといけないっていうことじゃないので、その点はいいんだけれども、ただただ時間がかかる。ね。だから、本当に一人で撮影も台本作りも編集も、まあ一人でやっているので、ヒカキンさんとかもそうなのかな。自分でやるっていうね、編集だけ外注して頼んでるとかじゃなくないので、本当にその編集がやっぱ大変な部分だなとは思いました。もう大変やけど、なんて私すごいテロップを入れるじゃないですか、下にこう文字をこう喋ってる文字を全部文字起こしっていうんですけど、文字起こしして入れてるんですけど、あのテロップ入れが大変ボヨーンって音出したりとか、ポンって出したりとか、カカンって出したりとか、あの交換音入れはめっちゃ楽しい音入れとかはめっちゃ楽しいねんけど、やっぱダンサーやからな、あの音編集とかは慣れてれますやんか、だからそれは楽しいねんけど、文字のテロップを入れるのがめっちゃ大変ですね。だからたまにこうソロトークとかだともう省いてあんまりこうテロップ入れなかったりするんですけど、ああいうのはだから前日に撮ったものを次の日に出してるっていう場合の動画とかはあんまりテロップを入れてない。だからテロップさえ入れなかったらそういうバタバタっていう出し方もできるって思ったかな。うん。まあ、そういうなんか作る作業、クリエイティブ作業が好きな人は全然苦じゃないかもしれないですけど、私はちょっとね、動きたい、汗流したいタイプの人間なので、ちょっと編集作業は大変かなと思いました。あとはコメントが私ね、やっぱ YouTube 始める時に不安点だったのが、アンチが来たら怖いだったんですよ。なんか YouTube のその視聴者層がどんな人が見てるのかがちょっとわからなかったんで、なんか変な人がコメントしてきたらどうしようとか、暴力的ななんか誹謗中傷来たらどうしようっていうのが怖くて、なんかこう
ね、億劫になってなかなか YouTube 始めれなかったんですけど、そのアンチとかの前にコメントが全く来ない。やっぱ見る線やったから気づかなかったんですけど、私結構 YouTube 見たらコメント変えたりするんですよ。まあ私好きなチャンネルでカジサックさんとか、あと D リーグとか、あとは、アドヒップさんにやってるダンスディライト、ディライトチャンネル、ディライトチャンネル の, あのマシン原田さんの部屋のやつとかね、結構私コメントすごい打つ系なんですよね。でも自分がすごいコメント打つ人やから、コメントどんなん来るかなってドキドキしてたけど、あの本当に全然来ない、無反応。この無反応っていうのが結構寂しいかも。そう、結構いろんな SNS 使ってるんですけど、一番反応がねやっぱ返ってくるのはあのインスタグラム、インスタグラムが一番こういいねとかコメントもまだ DM とかも来る、安定してくるのはインスタグラムなんですよね。まあまあっていうのもあると思うんですよ。多分さやかのことを情報を知るためにとか、ダンス見るためにで、皆さんが見てくれるのはまあインスタグラムが一番多いんやなというところもあって、やっぱ YouTube の方になかなかコメントって皆さんこう打ち慣れてないのか、ね、寂しいことに全然来ないっていうのがちょっと切ないかなみたいな、まあ、もっといろんなねこうコミュニケーションを視聴者さんとしながら、ほんまやったら視聴者さんからの意見でゲストさんお声掛けしてみたりとか、こうママダンサーとかやったらこうママトークの話題、なんかこういう育児で悩んでますとか、育児でこういうことをしたらあの楽しくできましたとかいう、そういうやり取りをねコメントの中でこうし合えたら、あのチャンネル作りに台本に活かせるって思って、そのねいたんですけれども、なんかそういう意見も来えへんから、結局何しようかな、どういう企画練ろうかな、もう結局一人で考えないといけない、全部一人であのやっぱそう、次何しようかな、どうしようかなっていうのは一人で考えないといけないので、やっぱりそれがあー難しいなと思いましたね。アンチすごいビビってたけど、その前に無反応っていうのがあの寂しいところかなっていう。辛かったこと思い出した。毎月ねゲストダンサーを呼んで対談してるっていう風にチャンネルなんですけれども、ほぼほぼないんですけれども、たまにやっぱりあの出てくれませんかって言った時にあの断られることもねやっぱあったんですよ。出ます、出れません、出ませんっていうね、ちょっとやめとくわということもあって、でもそれは断られたから何やねんあいつみたいなとかじゃないんですけど、あのショックはショックよね、やっぱ誘って断られるってなんか。それか毎月誰かを誘ってるんですよ、私。毎月誰かを誘ってて、あ、いいよ、朝やかったら出るよって言ってくれた方がね、もちろん出てくれてるんですけれども、もちろんその声掛けした方の中で、いや、出ません、あ、やめとくわ、出えへんわって言った人がゼロではないんですよね。何人か、あの、断られてしまったっていうことがあって、それはね、ちょっとやっぱショックでございましたね。でもなんかそれは、あの、いろんなね、事情があって断ったと思うんで、なんか YouTube とかそういうのはちょっと、あの、私の路線では出ませんなのか、まあね、こういうまだコロナも落ち着いてない時期ですので、ちょっとそういう対面であったりするお仕事はちょっとみたいな事情があると思うんですけど、私はその断った人のせいじゃなくて、あの、本当にこれは完全に自分の実力不足だなと、あの、思ってまして、だってね、本当に今まで出てくれた方ね、なんで出てくれた、本当にあの自分のね好きなダンサーさんとか人ばっかりにお声掛けしましたけど、本当にやね、あのありがたいなと思います。だってこんなね出たところでものすごいインフルエンサーみたいに拡散されるできる力も私は持ってないですし、でね今はもう本当にあのダンスがメインかって言われたら、本当に育児家事の方が割いてる時間は圧倒的に多い人なので、なんかそういうやっぱダンサーとしての魅力っていう部分で言ったら、本当にまだまだね実力不足だと思うんです。断られるかもっと思ってはね、思ってお声掛けはもちろんしてるので、なんかそういう私のチャンネルに出ていただけたっていうことって、本当に私からしたらもう本当にありがたくて、やってよかったなっていうところは、やっぱり大人と喋ってよかったなっていうところですね。ダンサートークの収録は月に1回ですよね。月に1回の 1,2 時間ぐらいで収録して、まあ、出してるんですけれども、そのたった 1,2 時間だけが私のその好きな大人の人と喋れる時間なんですね。それ以外はやっぱりずっと
収録以上24時間は子供と会話をしているので、やっぱりね、コミちょっとね、これママあるあるだと思うんですけど、育児ずっと育児で休んでて、ちょっとお友達と喋るっていう時に言葉がね出てこなかったりするんですよ。ちょっとコミュニケーション能力が落ちてるというか、普段だって喋れない赤ちゃんとずっと喋るでしょ。子供も、まあ、女の子とかやったらペラペラうちの娘と喋りますけど、まあ、でもそのこう細かい正確なやり取りとか、あの対話、具体的な真面目な話とかはやっぱこうできないじゃないですか。だからそういうのがやっぱりこうインプット、あのアウトプットし合えるっていうのを、やっぱたった月1回でもやってよかったなって思いました。やっぱそれをしないとコミュニケーション能力ってどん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 こうやっぱ下がっていってしまうもんなんやなと思って、やっぱ大人と喋らないといけんなと思いましたんでね、こう無理やりにでも YouTube があることで、無理やりにでも大人と喋るっていう時間を作るっていうのが、あのちょっと私が育児ですってなるのをちょっとこう脱却してくれた感じがします。もともと人と喋ったりとかさ、人と会うのめっちゃ好きやからさ、それがコロナとか、あのちっちゃい子がいるとなかなかねこう会いにくかったりするので、その部分では人と会って喋れるっていうのはすごいプラスに働いたなと思います。あとはやっぱりこのカメラ、まあカメラもね別にいいカメラとかじゃないんですよ、スマホで iPhone で撮ってるんですけど、どう見られてるか、自分がどういう風に見えるかっていうのをやっぱ客観視しながら動画編集できる。でその動画編集スキルっていうのは、まあダンサートークはトークチャンネルですけども、例えばダンス動画を作りたいとかね、今やったら本当に当たり前になってるんですよね。自分で動画を投稿したりとか、この間もね愛さんのオーディションもやっぱ一次審査がダンス動画をアップするね、いろんなこのダンス動画見てもらったら分かると思うんですけど、やっぱりねこう動画編集が上手な子っていうのもやっぱいるんですよね。自分で作れると思うんですよ、この技術があったら。ね、ダンス動画を作ってオーディションに出すだったり、例えばこれ振付師さんだったらアーティストの人に動画を撮って、お渡しするっていうお仕事だったりとか、あとまあ多分コンテストとかバトルとかも、バトルは難しいか、でもコンテストとかはさ動画で、一次審査は動画で出すとか、もしあったらこの動画を撮って編集する技術みたいなのもダンサーとしては使える技術だと思うんですよね。だから私は何この照明、 iPhone で、まあトークチャンネルだからマイクも一応あるんですよ、これ一応ねマイクもあるんですけど、これマイクなんですけれども、あの、まあ、こんなのは別にダンス動画だっていらないので、マイクはで一応三脚立ててるので、めっちゃ軽い、もう全然持ってても軽い三脚とかがあれば、こういうリュックがあればもうパッて入るものなので、なんかそういうのを持ってダンスチームがあるならダンスチームの動画撮ったりとか、自分のソロの動画を撮ったりとかで練習できるっていうのとかも、これからなんかオンラインレッスンとかも自分もやっていくと思うので、やっぱコロナの緊急事態宣言とかが出たらまたそのオンラインでレッスンとか自分もやっていくと思うので、なんかその映像系のクリエイティブなところが学べたっていうのもあのプラスでした。はい、というわけでですね、ダンサートーク1周年になりました。これからも頑張ってねって思ってくれた方は、チャンネル登録と、あとグッドボタン、高評価もよろしくお願いします。LINE 公式アカウントもございましてですね、そちらの方では私と直接、LINE でやり取りなんかもできますので、そちらの方も登録してもらって、ダンス好きチャンネルをね、応援してもらえるととても嬉しいかなと思います。マイペースではありますが、楽しく YouTube 続けていきますので、皆さんよろしくお願いします。さやかでしたー。